江東区の横十間川親水公園では色とりどりの花菖蒲が咲き揃い、今見ごろを迎えています。この公園ではおよそ600平方メートルの菖蒲田がありますが、これは1982年に江東区が園内の7箇所に造成し、およそ90種類1000株の花菖蒲を植えたのが始まりです。園内では訪れた学校の生徒らが紫や白の花菖蒲の花を丁寧にスケッチしていました。この公園の花菖蒲の自慢は初夢。白い花びらは直径10センチから15センチあります。また背丈が60センチから80センチもある紫の磯辺が数日前から咲き出したということです。横十間川親水公園の花菖蒲は今月中旬まで楽しめるということです。